小マゼラン雲は、巨子長座に位置する SM 型のボー,ウーズ巻き銀河。不規則銀河に分類されることもある。大マゼラン雲と共に、銀河系の共銀河となっており、アンドロメダ銀河などと共に、局所銀河群を構成している。小マゼラン雲と表記されたこともある。小マゼラン星雲と呼ばれることもあるが、英語名のザスモールマジェラニッククラウドの訳語に、当たるため、星雲ではなく、 雲である。日本変更性観測者連盟では、さらにこの星雲を銀河に置き換えた小マゼラン、銀河という表記が行われている。ラテン語名ヌビキアラマイナー。小マゼラン雲は、南半球の人たちにとっては、有史以前から知られていた。したがって、発見者は特定できない。マゼラン雲の名は、ポルトガルの航海家、フェルディナンド・マゼランが1519年の、 世界集合において記録していたことにちなむ。それ以前の航海者は、ケープの雲と呼んでいた。イタリアの航海家、アメリゴベスプッチが1503年から1504年にかけていった第三の航海において言及している、3つのカノープスの一つが、ショーマゼラン雲ではないかと考えられている。1603年ドイツの法律家、ヨハン・バイエルは、セーズウラノメトリアにおいて、 ヌビキアラマイナーとしており、1679年、フランスの宮廷建築家、オギュスタン・ロワーへの製図には、ヌーベスマイナーとある。1801年ドイツのヨハン・ボーでは、製図、ウラノグラフィアにおいて、バイエルを踏襲して、ヌビキアラマイナーとし、なおかつ独立した製座として扱っていた。難点にあるため、日本からは見ることができない。南半球では、 巨視長座にぼんやりとした雲のように見える。太陽系からおよそ20万光年の距離に位置し、質量は銀河系の6分の1程度とされる。このカノープスは流骨座アルファー星のことではなく、当時は明るい星のことをカノーパスと呼んでいた。ABCDE NASA IPAC e x t タ r ガ g a l a c t i c Data Base。 リザルツフォースモールマジェラニック・クラウド、2008年11月28日、閲覧。ヒルデッチ、R.W. ハワース、ID. ハリーズ、T.J. ホーティイクリプシング・バインリス・イン・ザ・スモール・マジェラニック・クラウド、ファンダメンタル・パラメーターズ・クラウド・ディスタンス。マンスリー・ノーティス・オブ・ザ・ロイヤル・アストロノミカル・ソサイティー357、304-324アーカイブ。 アストロ PH-0411672 ビブコード2000オンラス 357304H 度 OI 10.1111J1365 から 2966.2005-08653X 国立天文大変理科年表2008年版丸善2007年131ページ AB 川崎渡る天文年間二千九年版 主な星雲、星団、星分道進行者、2008年、309ページ。三上隆夫、天文観測年表2008年版、銀河知人書館、2007年、197ページ。鈴木義信、天文学辞典知人書館、1986年、293ページ。渡辺和夫、星図、天文年間2009年版星分道進行者、2008年。 329ページ、図8。山岡とし、ベッセルジニュース249アレン、RH、スターネームズ、ゼアロアミーニング、ニューヨーク。 ドーバーパブリケーションズ、ピアニッシモ、294から295、http コロンスラッシュスラッシュペネロープドットウーキーヒーヒードットエトゥースラッシュ t h a y e r スラッシュ e スラッシュ g e z e t t e e r スラッシュトピックスラッシュアストロノミースラッシュテクス、ゼッキンデリー、アルスタ、ポジュキティアリーマジェラニー ?html ハットボデ ヨハン・エラート、ユーロナラフェアサイブアストローラム、リンダホールライブラリー、LHL デジタルサービス、2014年5月10日、閲覧、ありがとうございます。